皆さんこんにちは、フェリシティです。日焼けの思い出のめくりモード11日目です。早速始めます。今日は1月11日でドロメですね。さて今日の難易度は、どうだろう、簡単かもしれないな、ひょっとしたら。ちょっと人が大きい場合は結構簡単だと思うんですけど、下か、違う、山、腕、先に言っておきますけど、今日紹介するソフトは昨日うっかり候補に出してしまった電車で GO EX です。違うのかい、どうしよう、タイムロス。もったいない、時間がもったいない。あれ、違うのか、この辺、何でしょうね。まあこの日めくりモードに出てくる皆さんはまあメインの人ではないとはいえ、あれですよね、名前もわからないのはちょっとかわいそうですよね。せめてどっかにお名前とか書いておいてくれるとよかったんですけどね。もう私それやってましたっていう人が現れることを切に願ってます。なかなか注目もされないでしょうからね、このおまけモードみたいなものなので。上か、でも今日で収録してた部分のストックがなくなります。改めて明日にでもまとめて撮り直しです。撮り直しというか、おかしいな、この辺なんだけどな、胸。それでは今日のソフト電車で GO EX をどうぞ。今日紹介するソフトは電車で GO EX です。まあ電車 GO プレイステーションで、まあ、すごく流行ったという感じでもある電車で GO のサターン版です。まあサターンにはこの EX とか S とかそんな感じのタイトルでお茶を濁したような感じのものが出ますね。まあ特にこういうポリゴンを使ったものに関してはどうしても裏付けが落ちるので、なんか特別感を出すために S とかこういう EX とかは出ますけども、やっぱり綺麗な画面でプレイしたいですよね、こういう感じのものは。まあそれを言ったら、まあレースゲームとかこういう シミュレーション、まあ、最高の今のグラフィックでやりたいとしか思えないですよね。なかなかきついです。違うのか、こちらは一応なんか帯説明書、ディスクも綺麗だと思います。
ちらは900円ですね。オークションでの落札だけど、2022年の2月か3月に入手したものですね。一応しばらくはこういうふうにオークションで落札したものが登場するものが多いと思います。それでは今日紹介したのは電車で GO EX でした。いや今日は苦戦しましたね。むしろこういう電信が落ちてるよりも顔がはっきり出てる写真の方がいいですね、個人的には。また明日ね。まあ今日も一応6分は切ってる。でもちょっとかなり引っかかりましたね。それでは新たなその2022年に購入したソフトの紹介の動画をまた新たに撮っておきます。それではありがとうございました。